さあ、おはようございます。今日も野菜ジュースがバナナ、レモン、ビーツ、ザクロ、ケール、ジンジャー、こんな感じでいきたいと思いますが、なんか最近ね、また野菜ジュースについて聞かれるんですけど、なんか味どうですかとか言われるんですけど、僕的にはね、このバナナとレモンさえ入れておけば大体味は整うと思うんで、この2つ入れて、こういうビーツとかザクロとか入れるともうすごい美味しいです。ジュースみたい。あとポイントとしてはこういう柑橘類系ね。こうレモンとか。こういう柑橘類系はもうちゃんと皮むかないと。栄養的にはもしかしたら入れた方がいいんだと思うんだけど、むかないとね、もう苦味出ちゃって、ジュースとしては味が整わないです。なんか個人的にこの立つ皮むき器。これお気に入り。最後ザクロは、このザクロの種取り機を使ってますけど、この中のこういう皮、これもすごい苦味があって、もうちょっと栄養よりやっぱ味が良くないとそもそも続かないんで、こういうのを丁寧に取り除いてから、身だけをここに入れる感じね。じゃあ大体こんな感じで、これに蓋をして、あとはもうバイタミックスで。でね、結構うちの場合は、僕の場合はあの量だと、このでかいコップで、2杯、3杯ぐらい取れんのかな。結構取れんですよね。今日それでも具が少なめで。今日はまあぴったり、2杯、プラスって感じで。さあじゃあ本日の野菜ジュースいただきます。味はね、ほんと美味しい意味で美味しい。余裕を、野菜ジュースのんきに飲んでる場合じゃなくて、よいしょ。こいつを出して、今日そう、これから出張なんですよ。ただいまの進捗こんな感じ。今のところ今、私物ゼロ。だいたい、日本に持っていくお土産とか頼まれ物で埋まった。さあ、じゃあちょっとこんな感じで、サクッと終わったんで、行ってきます。これにバッテリー系が全部入ってるからすげえ重い。さあ、じゃあ例によってウーバー待ちです。ここんとこずーっと雨降ってたけど、ついにもう雨季終わったな。めっちゃ天気がいい。じゃーん、毎度おなじみの SF4 にやってまいりました。ほんとおなじみだよね。もうとりあえず荷物を預けたい。なんかガバメントクローズのせいで空港もすごい混雑してるっていう噂もあったんだけど、今のところ平常に見えんな。何はともあれ、まずはこいつを預けたい。あ、でも結構カウンター混んでるな。普段はこっからすぐセキュリティ行くんだけど、ちょっとね、今回は違うんですよ。一旦出戻り。ちょっとずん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 出戻ってます。とりあえず反対方向に移動。さあ、いつもと反対側まで来たんだけど、ちょっとここら辺にね、オフィスがあるはずなんだよな。ちょっとこの TSA プリチェックで、なんか今までだと、このプリチェック登録するには、大使館かどっかに行って面接受けないといけなかったんだけど、最近は空港でできるって聞いたんで、事前にね、申請だけして、予約じゃなくて直接ウォークインで面接受けるっていうのを予約して、取ろうと思ってたんだけど、そもそも週末が休みだった。まあそりゃそうか、マンデー・トゥ・フライデー。まあこの手のやつはそうかもし、そうだよね。これ一回登録してたらなんかセキュリティチェック5分ぐらいで抜けられるらしいから、いつかやろうって意を決したのにな。残念。しょうがないから反対側に出戻り。行ったり来たりだな。地味に空港のお店結構変わってるな。サモバーとかできてる。ちょっとなんか激しく嫌な予感がするんですけど。やばいんじゃないの？やばい、一気に混んでる気がする。ちょっと、裏面出たな。
いや、結局なんだかんだ結構時間かかったな。30分はかかってないと思うけど、結構大変だった。さあ、じゃあちょっとお茶でもするか。なんかいい感じのカフェがオープンしてるね。ここら辺はまだまだ改装中だな。あー、ここが回転しそうだけど、まだちょっと、もうちょっとって感じかな。ここできたらいいな。タルティーノベーカリーがありそう。なんかこういうのもできてるけど、やっぱりバレンシアしかないか。ここでコーヒー飲もう。安定のバレンシア。ふう、とりあえず一息。ふう、じゃーん。実はなんと今回またおにぎり持ってきたんで、ここでおにぎり、空港おにぎりです。さあ、今日なんかね、いつもとゲート違うんで、こっから丸見え。もう搭乗開始してるから、そろそろ移動しようかな。余裕してたら最後の搭乗者になったっぽい。ということで、また結構久々な気がするけど、2ヶ月ぶりぐらいかな、また品川にやってまいりました。今回また1週間ほど、品川さ滞在する。こう2019年1回目かな、滞在しますんで、よろしくお願いします。なんかちょっと今回またフライトが真ん中の席で全然空撮とか撮れなかったから、たまには荷物紹介でもしてみようかな。どんな機材を持ってきたのか。じゃあちょっとまずはこの例によって、1個目はメインのバッグはこのピークデザインの、これ何リットルだっけ ?45 リットルだったっていうのはバックパックですけど、これはね、まずは、まあ最近結構お気に入りというか、出張の、やっぱフライト持ってくのがこのソニーのワイヤレスノイズキャンセル、なんだっけ ?WH1000X のマーク3。マーク3だよね。マーク3。これが、やっぱりね、ノイズキャンセルの性能はやっぱり一番ソニーがいいのと、かけ心地がいいので、最近これ使ってる。これを持ってきて、あと あ、こいつね、BOSE の QC35 も全然、個人的にはあっちの方が、まあ、僅差で好きぐらいなんだけど、やっぱりこれ USB-C で充電できるっていうのがすごいでかくて、そこはもうできるだけ USB-C に統一したいっていうのもあるんで、これを使ってますね。で、あとはこれね、結構やばいバッテリー、狂気になりそうな、この間今撮ってるこのブラックマジックの下にくっつければ、まあ数時間でも撮れるというバッテリー、まあモバイルバッテリー持たない代わりにもうほぼこれでいこうかなと。重いんだけど、これがさ、実は今回こそ活用したんだけど、このズームの Q2N っていう音楽撮りとかに最適なアクションカムみたいな、アクションカムではないんだけど、音のいいアクションカムみたいな、 GoPro みたいなやつで、ズームの出したやつ、これ前開封したんだけど、実はまだ一回も実践投入してなくて、今回こそなんかインタビュー的なもんで使えればいいなと思って持ってきたでしょ。さらにオズモポケット、 DJ オズモポケット、まあこれはもうとりあえずポケットに忍ばすって感じですよね。で、結局に機内で一度も使わなかった任天堂スイッチがあって、手話のヘッドホンね、これがあるでしょ。あとは iPad、 結局 12.9 インチの旧型の iPad Pro 持ってきたけど、これも結局機内ね、響きを響き映画2回目を映画館で1回見て、機内でまた今日今回見て、で、あと、ベノムっていう、マーベルの映画見て、で、銀魂2も、この間、iTunes で、家で Apple TV で見たんだけど、それも2回目見て、なんか映画3本ぐらい見てたら、
もうほとんどそれできない。時間がもう終わってしまって、iPad も使わなかったんだけど、一応持ってきた。あとは、やっぱりギガバイトね。ギガバイト。こいつが今回のメイン PC で編集に活躍するはず。ちょっとね、ここら辺が、なんか、旅に持ち運びまくってたら、ここら辺が塗装が剥げてきちゃって、ちょっと年季が入ってきたんだけど、まあ、外装は全く問題ないんだけど、やっぱこいつが最強なんで、これを持ってきたでしょ？あとは、あとはもうこれね、最強の USB-C、パワーアダプター、なんだっけ、なんとかガリウムみたいな、新素材を使うことによって超コンパクトになったという。これで 45W で MacBook Pro とか13インチとか15インチもできるし、USB-C の PC 電源にもなるっていうやつね。これを入れてたり、これも絶対もう MX マウス2ね。MX2 かな？ 2S かな？ MX。もうこれがもう定番中の定番マウス。あと一応モバイルバッテリー持ってきてないって言ったんだけど、実はこれは、最近出張っていうか旅のお供で、なぜならアップルウォッチがここで充電できるんで、半分アップルウォッチの、まあ、充電ケーブル代わりとして持ってきてるって感じ。でもなんかこう丸いやつわざわざ持ってくのめんどくさいんで、これを代用品にしてて、これは、ブラックマジックの充電。あとはもう、ブラックマジック用の、これやっとこう。気づいてよかった。カラーチャート。カラーチャートとか、SSD とか、そいつがさ、コンパクトフラッシュ、CF2.0 のコンパクトフラッシュなんで、別途リーダーが必要だったりとか、まあ、さっきの充電器を使うためのケーブルね、専用のケーブル。そして、ブラックマジックのバッテリーが大量みたいな感じ。まあそんなもんかな。あとはなんかまあ小物系だからケーブル系とかね、そんなのが入ってるっていうのがメインバッグ。で、黄色い方のスーツケースはもう開けちゃったんですけど、その中に、これがね、今回の旅の最大の改善点だと思うんですけど、この忍者 V。モニターですけど、アトモスの出している忍者 V っていう5インチのポータブルモニター。これをマルタにね、持ってけば、あんなにカラグレで失敗して苦労することはなかったと思うんですけど、これを、編集時にはギガバイトのセカンドモニターとしてつなげば、もうカラーチェックもバッチリだということで、これと、それ用の電源とか、これを PC の横にモニタースタンドさせるために、このマンフロットの三脚を置いて、これで PC の横にこう立てとけば、ちょうどいい具合にセカンドモニターになるんじゃないかなと思って、これを持ってきて、まあ、あとは、これね。これはまあ一応お約束。あと一応ね、今回、なんかまあ、今もうこれ、ブラックマジックの、内蔵マイクで撮っちゃってますけど、実は来る途中とか前半は結構この DJI のピンマイク使ってて、で、なんかこうインタビュー的なのが撮れるとしたら、余力があるときは、ちゃんとこの、ロードのビデオマイクロ、まあ、ちゃんとって言ってもだいぶ、軽量マイクですけど、これを持ってきたんで、マイクをいくつか。ちょっとだいぶ映像が落ち着いてきたんで、今度は次のステップとして、音声をもうちょっと改善していこうかなっていう意識の表れで、マイクを何個か持ってきてます。あとは、これがさ、これ、若干めんどくさいのが、これを充電するための専用の、AC が必要で、この端子が D タップ端子なんで、これじゃないと充電できないってことで、あと充電容量でかいから、これじゃないと、充電が間に合わないんで、これ、このラブパワーの、最近僕のお気に入りラブパワーの、さっきは 45W のパワーデリバリー USB-C AC アダプターでしたけど、これは1、2、3、4、5口あって、USB-A タイプと USB-C が1個ある。これも結構ね、60W、トータル 60W 充電できていいというやつ。で、この先っぽが全部ケーブルがマイクロ USB かライトニングか、
USB-C になるっていう、この全てのケーブルを長さも同じにして、全てのケーブルの先がマイクロ USB-C か USB-C かライトニングになるっていうのを統一してるから、4機種まではあらゆる充電できて、もう1個はパワーデリバリー、パワーデリバリー倒してなかったかな、もう1個は USB-C 純粋のやつね。パワーデリバリー倒してたような気も。 USB-C 端子は 20V の 2.25A までは最大出るから、これ結構強力にいけるはず。で最後にギガバイトのエアロ15用の AC アダプターかな。やっぱ AC アダプターが、この2台 AC アダプター、こっち実はすごく軽いんですけど、これはそれなりに重さがあって、これが結構かさばるっていうのが今の USB-C のね、もうパワーデリバリーで全部いけるようになる未来があると、ここが全部なくせるんだけど、まだそこが辛いけど、だいたいこんな感じで機材はそのものでございます。あ、そうそう、あとね、まあこれ仕事用のやつなんだけど、結局デルの XPS 13インチか MacBook Pro の13インチどっちを持ってこうかすごい悩んだんですけど、一応仕事用のメインマシンはデルの XPS 13インチにしました。あの D ブランドのステッカー貼ったから、ちょっとかっこいい感じにしてます。ということで、設置してみるとだいたいこんな感じかな。あ、結構いい感じじゃないですか。このデュアルモニターがいい感じ。この電源、バッテリー充電しつつ、ピクセル充電しつつ、ギガバイトのエアロ15にセカンドモニターでこの忍者 V つけて、マウスはロジクルの MX2S かな、その名前。こんな感じですね。これ結構快適な作業環境が出来上がった気がする。うわ、意外な罠にはまった。このダヴィンチリゾルブって、この再生用のモニターを普通に PC のデュアルディスプレイにした状態だと、こいつをこう、プレビュー専用のモニターにすることできなくて、で、アプリのレイアウト変えてもね、このウィンドウだけをここに開くっていうのができないから、なんか別途モニター出力する用の機材買わないといけないらしかった。あのデスクトップだとそれ用の PCI カード入ってんだけど、こっちがなかったから油断してた。なんか USB とかサンダーボルトでつなぐやつ出てるらしい。意外と罠だったな。ちょっといきなり呼び出しを食らった。呼び出し食らったんで、移動。だんだん怪しいな。ここっぽいな。ここにいるのか。ちょっと怪しすぎ。怪しすぎでしょ、ここ。すげえ痛い。